まあまあよく見える。これもう十分。断裂で見える。どこまで行けんの？真下まで行けんの？そうそうそう。ちょっともう一回撮ろうかな。もうちょい一回。だけどこっちに寄ってって。もうちょい寄って。こんな感じ。はい、行くよー。いや揺れる。はい、はい、チーズ。ガーもそう。にはい。そう理論上いけるしね。入ってる、足入ってる。入ってる。3、2、1、9。